こんにちは。行政書士社会保険労務士の小園です。中小企業経営のちょっといい話ということで動画をお送りをしております。今回はトピックスとして家事支援サービス市場における家事使用人のガイドラインの作成について解説をしていきたいと思います。新型コロナウイルス感染症がですね、収束はしたものの、なかなか経済環境厳しいのが続いております。そんな中でですね、コロナ禍のデータに、コロナ前のデータにはなりますけれど、家事支援サービス市場というのがですね、拡大、ということでデータが出ております。そんな中でですね、市場拡大に伴ってトラブルも増加をしているということで、今回、家事使用人ガイドラインが作成されたということになります。まずですね、今回の概要ですけれど、家事使用人と言われる人はどういった人なのかについて見ていきたいと思います。そして拡大をする家事支援サービス市場ですね、どのくらいの割合で増えていっているのか、なかなか各市場において市場の拡大が見込まれるところというのは少ない中でですね、家事支援サービス市場というのは拡大が見込まれているといった状況になっております。そういった家事支援サービス市場で働く方がですね、家事使用人というふうに呼ばれますけれど、なぜ家事使用人のガイドラインが作成されたのかについてですね、この家事使用人というのはですね、労働基準法上特別な扱いになっておりまして、それに伴う課題というのがあります。そういったところを受けましてトラブル等があった関係でガイドラインを作成をしたという形になります。そして今回作成されましたガイドラインのポイントについて簡単に見ていきたいと思います。そして家事使用人、日本ではなかなか、馴染みがないかと思います。一部の業務をお願いをするといったところになりますけれど、海外ではですね、家政婦さん、メイドさんといった形で雇用をする方が非常に多く一般的ではある中で、日本でもですね、外国人の家事使用人という市場をですね、どんどん広げていく。外国人の方が日本で働く上では在留資格というのが必要になってきますけれど、そこですね、特別な法律を作って外国人の家事使用人という方が日本に来て就労している状況になっておりますので、その状況について簡単に説明をした上で最後に注意点とまとめという形になります。まずはですね、拡大する家事支援サービスの市場ということで、2017年のデータにはなりますけれど、2017年現在で、家事支援サービスの市場というのはですね、698億円というふうに言われておりました。それがですね、2025年予測になりますけれど、2176億円から8130億円ほどまで市場が拡大をするのではないかというような見込みが2017年現在で予測をされていたと。ただですね、2020年新型コロナウイルス感染症が流行したところもありますので、それを受けてこの市場はですね、もっと拡大するのではないかというふうに言われております。コロナ前からの予測ではありますけれど、そういった家事支援サービス市場の拡大が予測されるその背景ですけれど、やはりですね、日本自体が働き方改革というところもありますので、共働き世帯がどんどん増えてきたというところ、そして単身世帯が増えてくる、少子高齢化による高齢者が増えてくるといったところ、そして家事に対する価値観が変化をしてきた、価値観の多様化といったところもあります。また冒頭でも説明をしましたけれど、政府の推進によってですね、家事支援の外国人の方の受け入れのテストをしているといった状況。そして昨今でいきますと、コロナによって新しい生活様式が定着をしてきたといったところもありまして、家事支援サービスの市場というのは伸びが期待ができるところの一つというふうに言われております。そんな中でですね、家事支援サービス市場で働く方ですね、家事使用人と言われる方がおります。いわゆる家政婦さんと言われる方になりますけれど、個人宅に出向いていって家庭と個人とですね、直接労働契約を結んで、その指示のもとに家事一般に従事をするという形になっております。
この、いわゆる家事支援サービス市場で働く方についてはですね、家事使用人と言われる方が今いらっしゃるといった形。ただですね、一般に、某大手さんでやっているのは家事支援サービス、そこの会社で登録、委託を受けて業務を行う場合には、雇用関係のある就労という形になりますので、家事使用人には該当しないという形になりますので、あくまでも家庭個人と直接労働契約を結んでいる方が家事使用人という形になっております。そして今回ですね、このガイドライン作成のきっかけ、背景になったところではありますけれど、この家事使用人の方がですね、長時間の家事労働の末に亡くなった方がいらっしゃった。そして労働だからということで、労災申請をしたところですね、過労死と認めてもらえなかったといった事案があります。そしてこの過労死だとして認めてもらえなかった部分に関して、不当だということで、この女性の旦那さんがですね、国へ処分の取り消しを求める提訴をしたという形になっております。でこの家事使用人の過重労働に対する法規制の課題というのが指摘をされた関係でですね、ガイドラインの作成にきっかけになったといったところではあります。なぜですね、過重労働、長時間労働なのに過重労働として過労死が認めてもらえなかったのかといったところになってきますが、これはですね、家事使用人の特殊性によるといったところになってきます。ポイントに書いてありますけれど、家事使用人の場合はですね、労働契約法は適用がされるんですが、労働基準法の適用はされないといった形になっております。労働基準法116条の方でですね、家事使用人は労働時間ですとか休憩時間、賃金についての適用を受けないという形になっておりますので、その特殊性からですね、こういった状況になっていると。いわゆるですね、家事使用人の方は家庭内で家事に従事をするという形で、雇い主およびその家族の私生活と密着をしている点からですね、指揮命令関係が通常の労働とは異なるという解釈の下で、労働基準法の適用が除外をされているという形になっております。そしてこの家事使用人としての働き方ですね、この事件をきっかけに家事使用人としての実態調査というのが行われました。これは2023年の8月に公表された、これは速報値ですけれど、なりますけれど、家事使用人の方はですね、全体としての年齢の分布を見てみますと、70代の方が約半数と、そして60代の方が27% ほどということで、60代以上の方というのが全体の 77.5% を占めているといった状況になっている。また労働時間についてもですね、2時間未満の方が 14% ほどではありますけれど、2時間から5時間が 43%、 5時間から10時間が 23%、そして10時間以上という方が 13.2% といった状況になっておりました。こういった中でですね、労働基準法が適用されない、そして高齢の方が多いといったことになってくるので、懸念事項として挙げられるのが、やはりですね、業務内容が不明確である、就業時間などが不明確、そして休憩がないといったところ、そしていわゆる業務を行っている最中の就業時間中の怪我に対する保障というのは不十分といったところが懸念の事項として挙げられたといったところですね。今回はガイドラインを作成をしたと。労働基準法そもそも適用されませんので、そういった形でお願いベースとしてのガイドラインが作成をされたという形になっております。こちらはですね、通常の会社で従業員を雇う場合に当然当たり前ではある内容ではあるんですけれど、家事使用人に関しては労働基準法が適用されないので、通常当たり前として行われていることをガイドラインとしてお願いをしているといったことになります。まずですね、労働契約の条件を明確にしましょうということで、こちらは労働基準法の15条に相当する内容ですね。労働条件の明示といったところ、そして労働契約の条件を適正にしましょう。ここは労働基準法24条に相当しますけれど、いわゆる賃金払い等ですね、こういったところもきちんとお金の支払いもしましょうと。また就業環境を整えましょうということで、
労働基準法の109条ですとか、あとは安全配慮、そういったところですね、就業環境を見直すと。また、契約の更新や終了を適切にということで、家事使用人に関しては労働契約法は、適用されますので、ここに関しては法律的な部分で義務があるといったところ、またですね、労働基準法適用されない、関係ですね、保険の加入や怪我への対処もしましょうということで、労災ですね、原則入れないんですけれど、特別加入という方法がありますので、特別加入等をしていただいて、怪我に対する保証もしてあげましょうという形で、ガイドラインが作成をされているといったところになっております。こんな中でですね、外国人の家事使用人といったところもあります。外国人の方がですね、家事使用人といえどもですね、日本で働く上では在留資格というのが必要になってきております。この家事使用人としての就労が認められているのは、現状、高度専門職といわれる在留資格と、経営管理といわれる、在留資格になってきております。これらの在留資格を有する外国人の方が家事使用人を、本国から連れてきて、就労する場合にはですね、特定活動として、認めてもらっているといった形ではありますけれど、やはり家事使用人といったところの市場のニーズ等があります関係で、入管法の特例法というのを作りまして、国家戦略特別区域法というのを作りました。いわゆる特定活動の一類型にはなってくるんですけれど、今後の日本における女性の活躍促進ですとか、家事支援のニーズへの対応、そして中長期的な経済成長の観点から外国人の家事使用人というのを日本で就労を認めていこうという形で今テストをしていると。こちらはですね、2017年から始まったところで、一部の地域ですね、東京都、神奈川県、大阪府、あとは市区町村でもう一つあったかなと思いますけれど、今現状6地区ほどで行われているといった状況ではありまして、2019年に、1048人ほどの方が来ているといった状況で、2022年の末には456人になっているといった状況ですね。これはですね、2020年の新型コロナウイルス感染症の影響があって、帰ってしまった方といったところもありますし、当初、在留期間は5年という形になっておりまして、外国人の家事使用人が皆さん帰ってしまう、期限切れで帰ってしまうといったところもありまして、急遽ですね、在留期限を5年から8年に延ばしているといったところになっております。この外国人の家事使用人に関しては、フィリピンでは家事使用人というのは資格を持って業務するといった形になっておりますので、フィリピンの方をですね、日本に招聘して家事使用人として業務に従事してもらっているといった状況になっております。そして最後に注意点とまとめになりますけれど、最近ですね、家事代行サービスというのをですね、個人間において、アプリなどを使ってマッチングサービスで契約成立を行うケースが増えてきていて、やはりですね、兼業、副業として使われる方も非常に増えてきている。また、自分の得意なことを仕事にチャンス、できるというチャンスといったところもありますので、やはりですね、ギガワークのような形でスポットで個人間の取引として業務を行うということが増えてきているので、今後ですね、こういったトラブルもどんどん増えてくるのではないかなというふうに思っております。家事使用人につきましては、労働基準法は適用はされませんが、労働になりますので、雇用の際は労働基準法を意識して働いてもらうようにしてほしいと思います。今日の内容が明日からの経営にちょっとだけ役に立つことを願っております。ご視聴ありがとうございました。それではまた次回。